かなりね、僕は以前からデザイナーとしてやらなきゃいけないことって、やっぱりね、僕70年代からすでにもうそのエコの問題考えていて、実際に例えば今の割と流行ってはいますけども、古い、洋服を新しくする、デニムなどをもう一度普通の素材として新しいデザインに置き換える仕事を一時期ずっとしてたんですよ。ただ自分のやってた立場はすごく今と違って、どっちかというと公になるほどの、活動にはならなかったので、ただ自分の中にはすごくその気持ち自体が残ってたので、例えば、今から何年前ですかね、2003年にクールビズを、小池さんが立ち上げた時の、メンバーになるのは、全然僕が意図してたそのリサイクルとかエコの問題とか、そういうのが土台になってくる、ことだったので、賛成して、クールビズの運動を、3年間やってましたね、真剣に。それと僕自身はその作る側に逆にいるんで、その作る時にそれに対して何ができるかということを考えた時に、やっぱりデザインをするときに、それが無駄になるかならないかということ。できたら、まあ、ファッションっていうのは一過性で、刺激があることに対して、行えばいいんだと思うんですけども、ただ、製品化して、世の中に出すときには、やはり、そのデザインが、ある意味ずっと世の中の中で、生き続けるような動き、デザインに対する考えをやはり乗せていかなければいけないと今でもずっと考えてます。まあ、すぐそばにある問題はできるだけエコに貢献しているような記事ですとか、そういうすべてのことにやっぱり自分たちも参加して、作り上げていく。それが基本的なベースになるということだと思いますけど、他にももっとあると思うのは、地球全体のその循環、循環の中に洋服の捉える比重っていうんですか、ほったら欲しいから、着るっていうことだけじゃなくて、それがどういうものかっていうのを真剣にやっぱり考える時代に入ってきてる。洋服っていうのはある程度形になって手に取れるような物質がこう分かりますよね、こう手に取れるんだから。でもね、再生可能って言って一番なんか最近頭に来るのは音楽。音楽っていうのはもう未来永劫、音楽の持つその本質的なその意味っていうのは、もしかしたらすごいエコなのかなと。例えばクラシック音楽なんかを今でも100年前の曲をね、こう聴いてるっていうこと自体は、100年前にできた洋服を今実際に着てるっていうことと同じことだと思うんですよね。だからそういう形で洋服を音楽のように捉える、で音楽のように残せる、そういう動きがあれば、すごい楽しい。あまり気にしないでそういう世界ができるのかなと。義務ではない形っていうのがそこに生じてくる。ちょっと夢みたいな話ですけどね。
笑>